じゃあ、ありがとうございます。すごい。美味しいってもっとちょうだい。これ殻付きで揚げ、揚げます、ね。殻付きでいいんですよ。これ殻。殻ちゃんとね、剥いて食べる。あ、剥いて食べてる。そう。じゃあ、今度は。おお。あの弱い猿がね、はい、あのどうしてもこう強い猿に怒られないように怒られないようにむしり取って。行こうとするんだよね。火通してないで大丈夫なんですか？全然大丈夫大丈夫。ちょっとこれピーナッツをちっちゃいのに。あ、食べますね。食べます食べます。今度さつまいも。はい。あ、サルも大体右利きなんですかね。大体なんか右出してきますね。あ、確かにね。利き腕っていうのは絶対ありますよね。あ、じゃあ人間と同じなんですか？人間とも。生態は似てますよね。すごい。人間が多分死んで死に絶えてもお猿さんだけ生き残ると思う。猿の方が強いってことですか？それ絶対にだサバイバル能力が全然違う。ああ。なんかどんどん食べますね。はい、どんどんもう大変ない、あっという間に終わっちゃいますよ。こんな。でもなんか。小さいのは下に来て、大きいのが上に来るんですね、なんか。うん、っていうか、大きいやつのそばに行くと、はい、怒られるんですよね。あ、お前来んなみたいな感じになって。そう。やるわ。なんかすごいですね、これ。これピーナッツなんですけど、殻付きのままで。はい、そうです。あ、余裕の食べ方ですね、ちょっとね。あ、そうなんですね。あ、こんな小さいのも食べるんですかね、こんな赤ちゃんみたいな。食べますよ。あ、ただ親が、あ、うわ、あ、赤ちゃんがいる、うん、これ赤ちゃんですね。赤ちゃんです。ここおっぱい飲んでるんですかね。あ、そう。あ、すごいすごい。赤ん坊。喧嘩が。っていうか怒られるんですよね。上下関係がすごい厳しいんで。じゃあもう一匹一匹にその序列があるってことですか？あるんです。あ、全部開けちゃった。350頭全部序列が、ああ、もう終わりましたね、2分30秒ぐらい。あ、楽しかったです。